皆さんこんにちは、パーソナルトレーナーの田上舞子です。今日は自粛中の課題として、私のお友達でもありヨガインストラクターのミキティ先生に課題をいただいたので、ヨガにチャレンジしたいと思います。ぜひこの動画を見ながら皆さんも一緒にチャレンジしてみてください。はじめまして、ヨガのインストラクターのミキティこと遠藤美希です。この動画を見て皆さんも一緒に楽しく元気に体を動かしていきましょう。チャレンジポーズもあるのでぜひやってみてください。胸の前で合掌していきます。合掌したら片足を上げて、最初からちょっとチャレンジです。外側に開きます。開いたら足の裏を伸ばしてる足の内ももにペタッとくっつけていきましょう。辛い人はふくらはぎでも OK です。さあ、バランスをとって吸気で両手を上に伸ばして、指先と足の裏全体で伸び合いっこしていきます。吐きながら胸の前に合掌を戻して、片手、腰、曲げてる膝を中心に戻して、抱えれる人はぐっと抱えていきます。さあ、ここで足の指をキャッチして、外側にパカッと開いていきます。股関節周りを開きながら、片足であったことで足周りをしっかり強化していきます。辛い人は膝でも痛い。ゆっくり足をセンターに戻して、手をし、足を下ろしていきましょう。反対も同様に、この後、自分のペースで行っていきましょう。次はマットの前側に立っていきます。両手体側に下ろしたら吸う息で両手を胸に回します。吐く息で股関節から深く伸縮していきます。吸いながらチェストアップ、胸を引き上げて足を後ろに、肩の真下に手首が来るようにしましょう。かかとは後ろの見えない壁をキックしてプランクのポーズです。しっかり両手で床を押してお腹を強く体幹強化のポーズになります。このポーズであと5呼吸、ワン、ツー、スリー、フォー、ラスト、ファイブ。吐き終わったら膝をついて肘を曲げてうつ伏せになります。背中をぐーっと引き寄せながら胸を引き上げていきましょう。アップワードフェイスイング、つま先を立てお尻を後ろに引いてみます。お
肩引き込み、頭をストーンと下ろして、ダウンワードフェイシングドッグに入ります。吸い気やったら、どちらもしてもいいです。片足上に持ち上げて、吐く息で手と手の間にポンと置いて、反対の膝は下ろして足の甲も両手を上に、胸を引き上げながら関節周りを伸ばしてください。腿の付け根が気持ちよく伸びるところを見つけていきましょう。息を吐きながら両手を下ろして、立ててる膝を外側に倒します。倒したら少し股関節を左右に出して、倒してる方にお尻が伸びるようにしていきましょう。余裕がある人は伸ばしている後ろのつま先を持ち、後ろの手ぐるっと回し、足の甲をキャッチします。余裕があればそのままかかとの方をぐるっと引き寄せて、このまま伸ばしていきましょう。もう少し余裕があれば膝の内側に向けてギュッと反対の手すんなり上に、頭の後ろで指先を絡む、頭で二の腕をぐーっと押すことで背側に一緒に伸ばしていきます。気持ちいいなと感じるところで吸う呼吸繰り返します。早くゆっくりちょっと足を返す、右足を締め、これも時間あるときに反対足も繰り返し、吐きながら膝を伏せて、お尻かかと上のポーズで背中や腰をほぐしていく。目線を上げたら肘同士をキャッチします。最後少しだけ指先を絡めて三角形を作っていきます。後頭部をこの指先、手のひらの内側にスポッと入れて、お腹を引き込んで、膝をまず持ち上げていきます。ゆっくり足を上げさせて、あなたの力を使って足を持ち上げます。足先は天井の方に引っ張っていきます。お腹からを使って半分、ラスト上にぐーっと足先も持ち上げて、最後ゆっくりお腹を引き込んで下ろしてきます。頭首を緩めてから、両手、お尻の後ろ、腰を天井の方に引っ張って肩甲骨を寄せていきます。頭のてっぺん、白鯨のツボを刺激しながら、お尻を持ち上げてあげると、さらに気持ちよく伸びることができます。首を動かさないように気をつけて、息を吐きながらゆっくり拳を絞ります。二呼吸をついたと、頭の最後に、バラ、起き上がる。できましたか？さあ、この自粛中のお家でのトレーニングやストレッチにぜひ、ヨガも取り入れて、楽しくお家での時間を過ごしていきましょう。私もワンちゃんたちと楽しく過ごしてます。バイバイ。私もまだまだできない技がたくさんあったので、この自粛中に練習しておきたいと思います。いつもご覧くださりありがとうございます。